はい、こんにちは、浅見次郎です。今回はね、大阪都構想や、大阪都構想、大阪市廃止中か、まるまる区廃止してほしいみたいなことやね。はい、今日ね、区役所行ってきたんですけど、地場の区役所いうんかな、自分の区役所なんですけど、もうとにかく待たす。あ、この動画の前になんか今日行ったら張り紙しとったからね、それ撮ってきたんですけどとにかく待たす。まあいろんな用事で区役所行くんですけど、多分ね、大阪一ちゃうかな言うて、他はそんなに知りませんけどね、おそらくね、こんだけまた即役所ないと思いますわ。もうなんせ遅い。何かって言うたらいいの、そうやって、まあ、そうやってまた介護保険課とかね、今回で言うたら保険課とかね、年金課とかね、そういうとこで待たされんねやったらまだわかるんですよ。その時によってね、曜日とかによっても時間によってもその時によって待たされるいうことはわかるんですけど、ここはね、とにかくその前から住民票もらいに来ましてんとかね、なんかめっちゃ簡単な手続きありますやん。もうそれもなんか半端なく待たしおるんですね。それも普通に。なんちゅうん、そのこう待合室じゃないけど待ってるとこありますねんけど、もうみんなも不機嫌そうな顔して待っとるからね、まだかみたいなね。でもなんちゅうの、怒鳴ってるおっさんもいとるしね。だからなんでそこをもう改善せえへんのかな思ってね。うちはなんかいつも怒ってある人多いなとか、来てある人みんなむすう座ってはんなとか、ちょっと遅いよねみたいな。自分たちもサービスね、受けるときどないしとるんやろね。そこの感覚がちょっとかなり鈍いと思いますわ。はい、ということでね、そんな区民じゃないわ、まだね、区民かなんか知らんけど、地域のためにとか、そこをこうサービスがとか言うんであればね、そこのサービスもね、しっかりした方がいいと思いますよ。いや、うちはもう人件費かけへんし、そこは辛抱しておくなれちゅうならいいけどね、地域のサービスがどったらこったらとかね、そこはなんかもう言うでしょう。いや、みんな不機嫌そうに待っとるやんみたいな。はい、ということで、またぼやきかな。はい、ということで以上です。あ、そうそう、今日もね聞いたんですよ。今日は早いとか言ったらね、今日は早いですよってその早いの基準が分からへんね。ほんで早いですよ、今日はマイナンバーやったんですけど、早いですよ言うて、ほんで1回目の手続き終わって出てきたら、そのなんか赤いカードみたいなのもらうんですね。その2回目の手続きの順番待ち。で、その前になんかおじいちゃんとおばあちゃんのね、カップルが、赤いカードを持って出てきとって、で、私はその後にその赤いカードをもらいに入ってきて、ほんでそこで多分10分以上話してるわけですよ。ほんで出てきたらまだ座ってありますね、そのおじいちゃんとおばあちゃん。ええー、思って。今日は早いですよ、で2個早いですよって言うとったんで、その早いの感覚どないやねんみたいなね。だからもう私もう一回帰って待ってられへんわ思って、一回帰って、ほんでまあまあええ時間に行ったら、
あれ待っとったら多分30分以上待たされてますわ。その呼び出した時間とか書いとるんですよ。えぐいっすよ、30分が早いっていう感覚やからね。はい、っていうことで、普通やったら何分やねん、それ前に貼ってますわ。なんか60分、通常待ちで60分ぐらい平気で書いとるんでね、そんな話あれへんすよ。はい、っていうことで以上です。失礼いたします。バイチャ。チャンネル登録お願いします。